皆さん、こんにちは。私の名前は青ファジランマナン。今日は家族について発表すると思います。私の家族は5人です。父と母と2人の妹と私です。父はテクニシャンです。ナシゴレンが好きです。母は医者です。ブブラヤンが好きです。2人の妹は小学生と中学生です。父と同じで2人はナシゴレンが好きです。最後は私です。私はみんなと違います。ナシゴレンとブブラヤンが好きではありません。私はパンが好きです。以上、発表はこれで以上です。どうぞよろしくお願いいたします。